はい、戻ってきました。はい、林道大ヶ口上滝田線、多分読み方は合ってると思うんですけど、これ最初大学口だと思ったんですよ。だからなんか大学に関係あんのかなと思ったけど、そうではなさそうなんですけど、どうなんですかね、合ってるんでしょうか。大ヶ口上滝田線、よし行ってみます。こちらも舗装林道でめっちゃ下っていきます。めっちゃ下ると思ったらめっちゃ登る。おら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 。コンピラ山入り口。すごいどんどん下っていきますね。さっきの場所がすごい高いところだったからかな。
ちゃ下りますね。逆だったらめっちゃ登る林道だ。起点から終点に向かってめっちゃ登るんですね、この林道は。これはなんだろう、観音様みたいなお墓、看板がなんか見えない。はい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 、終わりました。大ヶ口上滝田線起点。海老式ゴンピラ山への登山道になってるんですね、ここは。はい、千葉県南房総市旧三好村林道大ヶ口上滝田線でした。それでは次の目的地へ行ってみたいと思います。